それでは皆様大変お待たせいたしました。時間になりましたのでイベントを始めていきたいと思います。皆さんこんにちは。ありがとうございます。本日は名古屋港水族館へようこそお越しくださいました。今からベルーガの不思議な魚の食べ方というイベントを始めていきます。今皆様の目の前を泳いでいるこちらの大きくて白い生き物がベルーガです。とても寒くて冷たい海で暮らしています。氷とぶつかってしまうこともあるため背中には背びれがありません。これは泳ぎやすくするための体の工夫の一つです。さらに体の周りにはたっぷりと脂肪がついています。こちらも冷たい海で生きていくためにコートのような役割を果たしているとても大事なものになっています。そして皆様モニターをご覧ください。3階のベルーガプールの映像がリアルタイムで投影されています。サトレーナーたちが手を振ってくれましたね。どうですか皆さん、見えますか？上の感じ、あんな感じになっています。それではね、あのベルーガたちにこれからこの目の前まで来てもらってご挨拶をしてもらいたいと思うのですが、早速皆様にも協力していただきたいと思います。ベルーガの名前をぜひ一緒に叫んでください。それでは最初に来てもらうのはニコというベルーガです。いきますよ、せーの、ニコーニコー。さあ皆さん一生懸命呼んでください。ニコー、すごいのんびり来て横向きましたね。さあしかししっかりちょっと体勢を自分で戻していましたね。どうして皆様に一生懸命ニコを呼んでいただいたかというと、ニコ練習中なんです、こちらまで来るのが。なので一生懸命呼ばないとちょっと分からなくて来れないんですね。しかし今度はですね、もっとバッチリとできるお手本をクレイというベルーガに見せてもらいたいと思います。いきますよ、せーの、クレイ。さあクレイどこからやってくるでしょうか。さあやってきてくれました。さあグレイはとてもしっかりこちらまで来てくれましたが、大丈夫、お口開けてご挨拶してくれましたか。空気がたくさん漏れてしまいましたね。一回ちょっとトレーナーの元に戻って空気吸い直してもらいましょう。さあそれではグレイしっかり呼吸できたかな。もう一回来れる。さあもう一回来てくれました。こちらがグレイです。推定年齢20歳の別のベルーガになります。よいしょ。さあどうですか、とても大きな口をしていますよね。そしてこの口ちょっとプルプルしてるの皆さん見えますか。ごくわずかですがプルプルしてますね。この柔らかい口後で大事になってきますのでぜひ皆さん覚えていてください。さあそれじゃあグレイありがとう、また来てね。さあそんなベルーガたち、野生では魚の他にイカやカニなどなんと100種類もの生物を食べていると言われています。名古屋港水族館では主に3種類の魚を与えています。今回はそんな食べている魚を実物を使ってご紹介していきたいと思います。さあそれではまずは大きな魚からご紹介しましょう。こちら、あ、タオル落ちちゃいましたね。銀色の魚です。こちらはニシンと言います。メスはお腹の中に数の子がいっぱい入っています。そして2種類目がこちら、ちょっと小ぶりになった茶色い魚、ホッケと言います。干物や開きになっているところはよく見ますが、丸々のホッケを見るのは皆様あまりないのではないでしょうか。そして3種類目がこちらです。とても細長くなりました。こちらはイカナゴという魚です。このイカナゴが実はちょっと変わった性質を持っているので、今度はパネルを使ってそんな性質をご紹介したいと思います。ベルーガはこの魚の他にゼリーも食べています。水とゼラチンだけで作ったおやつ代わりのものになっています。さあそしてこちらのパネル、皆様見えるでしょうか。2頭のベルーガが餌がないか砂の中を一生懸命探しています。そして実はこの砂の中にこちらです、イカナゴがいっぱい隠れています。このイカナゴ、砂のうなぎという意味のサンドイールとも呼ばれています。
ウナギの仲間ではないのですが、このように砂の中に潜って眠ったり隠れたりという性質があります。さあ、この砂の中に潜っているイカナゴをベルーガたちは一体どうやって食べるのでしょうか。今回はそんな食べ方を実験装置を使ってベルーガたちに見せてもらいたいと思います。さあ、中央から実験装置が降りてきました。この実験装置、飼育係の手作りになっています。さあ、そしてこの透明な筒の中にイカナゴがたっぷり入っているのですが、この筒の底にベルーガたちの口は届きません。さあ、一体ベルーガはどうやって食べるのでしょうか。早速グレイに見せてもらいましょう。さあ、また右の方からグレイがやってきてくれますよ。さあ、グレイ、筒に一直線に来て、どうですか、あっという間にイカナゴが口元まで吸い込まれていきました。グレイが今どうやって食べているのか皆様お分かりでしょうか。実は今グレイは水を吹いて吹いてイカナゴを舞い上がらせて、舞い上がってきたイカナゴを吸い込んで食べています。さあ、ちょっともぐもぐしてますね。そして今吹いてます。そして吸い込みました。どうですか、一瞬ですよね。しかしグレイとっても上手に食べています。さあ、あっという間に、あ、もしかしてグレイ食べきっちゃった、食べきっちゃいましたね。とっても上手でした。この後実はもう一頭来てもらおうと思っていたのですが、完全に出番を持って行ってしまいましたね。さあ、今グレイとっても上手に見せてくれました。それではちょっとね、もう一回出番のあったベルーガがかわいそうなので、最後にそんなベルーガに出番をちゃんと用意してあげたいと思います。今度はそんな口を使った特技をベルーガに見せてもらいましょう。ナナー。さあ、こちらが全部食べられてしまったナナです。さあ、言っちゃいましたね。大丈夫、ちょっと拗ねてる。そうだよね。さあ、それではナナにはですね、バブルリング見せてもらいたいと思います。いきますよ、ふいっ、はい。さあ、どうですか、とってもナナ上手ですよね。さあ、ちょっと大きなリングから太いリング、そしてか細いリングまでナナ自由自在に出してくれました。とっても上手ですね、ナナ。さあ、そしてまたどこかいなくなってしまいましたね。ちょっと今日は集中が足りないみたいですね。ベルーガたち、いろいろなものが気になっていろんなものを見に行ってしまう時もあります。さあ、とても上手にくるくると回ってくれたので、そろそろ大丈夫でしょう。それでは最後にナナにとても得意なエンジェルリングも見せてもらいたいと思います。皆様、一発勝負でいきますよ。よいしょ、よいしょ。さあ、どうですか、とっても綺麗なエンジェルリングを作ることができました。ナナ上手だったね。さあ、ナナバッチリと見せてくれました。皆様いかがだったでしょうか。ベルーガたちの食べ方や特技などをご紹介してまいりました。それでは最後にベルーガたちと皆様でお別れのご挨拶もしてもらいたいと思います。皆さん、ナナの方に両方の手を振ってあげてください。ナナ、バイバーイ。さあ、ナナも上手に振ってくれましたね。それではこれでベルーガの不思議な魚の食べ方すべて終了したいと思います。皆様、最後までご覧いただきまして誠にありがとうございました。この後も長屋港水族館ではさまざまなイベントを行っています。そちらもご覧ください。どうぞ長屋港水族館でごゆっくり。